教室の隅っこで本を読むふりをしていた学校ってくだらないよね一人だと変人扱いされる一人だといじめられるそれに我慢できなければ喧嘩だどうして一人だとダメなんだよ面倒くさいだから仲間を作るのじゃあそこにいい奴がいなかったらどうなるの 嫌なととも仲良くなれってこと何それ笑えるもはや群れる動物だよね家畜と同じじゃんバカみたい世界だって喧嘩ばかりじゃんニュースを見れば毎日どこかの国がどこかの国と喧嘩している毎日だ人間は仲良くするより喧嘩する方が好きらしい そんな世界で生きて何が楽しいのただのクソゲーじゃんもう嫌なんだよ全部嫌なのだから今ここにいる夜の高層ビルの屋上下は光の海飛び降りたらこのどうでもいいクソゲームから抜け出せるそんなことを考えているとい ちょっと場所空けてくれない振り向きとスーツ姿のおっさんが立っていた手にはコンビニのおにぎりなんでそんなもん食べながら話しかけてくんもここ俺の休憩スポットなんだ頭をかきむしりたくなるような衝動を抑えて答えるあっち行ってよやだね俺はここで休憩したい。 意味わからない私、今から飛び降りようとしているんだけどおっさんは私の横に立ち夜景を見下ろしたそして何も聞かないままおにぎりを食べながらつぶやくうんたけえなあその能天気な口調に耐えきれなくなって思わず本音が出てしまうはっ あーもうクソゲーなんだよクソゲークソゲーもう疲れたの人間関係ってなんだよめんどくせえんだよ一人で生きたらなんでダメなんだよ我慢して嫌なやつとも仲良くなれってことでしょしかも大人になって会社で働くようになったらそれが当たり前なんでしょ世界中喧嘩ばっかだしこれから先も ずっとそうなんでしょそんなの生きる意味あるただのクソゲーじゃん気づいたら涙が出ていた何で泣いてるのか自分でもわからない今までの全部がぐちゃぐちゃになってあふれ出すおっさんはおにぎりを食べ終えぼそっとつぶやくふ、うん。 人生はなただのクソゲーを面白いゲームに変えるためのゲーム作りなんだよおっさんが遠くの景色を眺めながらさらに続ける面白いゲームに作り変えるんだは何言ってるの思わず声が出たお前はゲームをしてばっかりだしかもクソゲーひ人だとだめ 嫌ななななととも仲良くならないといけない。け何それお前一人が怖いのか俺スクールの頃一人だったけど平気だったぞそれに今でも好きなやつとしか仲良くしねえよ学校も会社も同じだ俺の上司は嫌なやつだけど仲良くしようなんて考えねえよ適当に話してるだけだそれよ適当でいいんだよ おっさんがペットボトルのお茶をぐびぐび飲みながら話し続けるそれと何だっけああ世界中で喧嘩ばかりお前の人生に関係ないだろだからさお前はクソゲーをプレイしてるだけなんだよゲームをプレイするんじゃなくて面白いゲームを作れお前が言ってることは全部 面白いいいゲームを作れない言い訳だ。放心して聞いていた涙はすでに止まっている何で泣いているのかもはやわからないむしろ恥ずかしい同じクラスの子に比べて私は自分のことを大人だと思っていただけど現実は 与えられたゲームに文句をつける、ただのクソガキだったのだ。なんで私はここにいるんだろう。おっさんはそれ以上何も言わなかった。ただ食べ終わった後のおにぎりの袋をポケットにしまって行くぞとだけ言った。そう言われてふとんわれに返る。でも。 目の前の夜景があまりにも綺麗だったのでもうちょっと見たい拗ねた子供みたいにそうつぶやいた確かに綺麗だよなおっさんはうっとりしながら大きなへをしたやっぱり飛び降りていいやめとけ今のは俺が悪かった。 人間関係って大変だよね。そんなもの、適当でいいのよ。そうね、深く考える必要なんてないのよ。今日の日本語はどうだったそれじゃ、みんな、バイバイ。バイバイ